KT マスターズクラス決勝ヒート1暫定表彰です。見事この決勝ヒート1優勝を飾りましたのはゼッケンナンバー3番 TACC 樋口レーシングチーム澤部麻生選手、おめでとうございます。2番手にはレース終了後車検場におきましてのフェアリングペナルティということでポジション降格となりましたゼッケン4番チーム平野武田敦史選手に表彰台でございます。そして3番手にはゼッケン89番同じくチーム平野新木茂樹選手表彰台獲得おめでとうございます。さあ着順からは少し変更がありましたが見事第2戦決勝ヒート1を制したのはゼッケン3番澤部麻生選手おめでとうございます。さあまずは表彰台に上がりました上位3選手にそれぞれダンロップキャップさらに青少のトロフィーが贈られます。変わりまして優勝を飾りました澤部選手には優勝賞金1万円が贈られます。そして澤部選手にはトリプル系アワードも贈られます。さあそれでは KT マスターズ決勝ヒート1上位3選手のフォトセッションです。カメラをお持ちの方、どうぞ3選手、記念撮影お願いいたします。よろしいでしょうか。それでは今一度3選手に大きな拍手をお送りください。第2戦決勝ヒート1、表彰台獲得おめでとうございました。